ミサスタオからの皆さん、こんにちは、こんばんは、おはようございます。ミサコです。今日は私がですね、もう愛して愛してやまないやまないアボカドサーモン丼を作っていきたいと思います。でもむちゃくちゃ簡単だし、お腹いっぱいになるし、なんならもうなんか贅沢気まわ、もうとにかく贅沢気まわりない、とにかく贅沢極まりないので、皆さんもぜひやってみてください。では作っていこう。よいしょ、ものサーモン、アボカドさん、ご飯の上にたくさん野菜を乗せるのでサラダです。このサーモンをよいしょドン。え、待って、イカついてきたけど入れようか。はい、かわさびちゃんも入れます。うん、わさび醤油でも先に漬けちゃいます。アボカド、切れた、イエイ。はい、ということで下ごしらえ完了しました。あとはもう盛り付けていきます。ご飯です。で、このご飯は白米と万南日替わりを使って、さらにこれも入れてます。なので普通のご飯よりもカロリーも少ないし栄養価も高い感じ。もうこいつをどさっとね、どさっとのせます。サーモンさん、盛り付けのセンスはね皆無で、アボカド、はーい、卵です。盛り付け方は人それぞれ。完成です。いただきます。てん、あー、いただきます。めちゃくちゃうまい。これは困るね。最高だわ。サーモンとアボカド合わせた人天才だよね。そして急遽作ったスープ、うまい。白身をね消費するにやっぱ中華スープが一番早い。体が温まる。なんかご飯をずっと移しながら取るっていうのを研究しないとね。ご飯をね作ってるのを取る日が来ると私は思ってなかったわけよ。野菜取れるし、食物繊維もこのご飯の中に入ってる麦とあと万南光で取れるんで、バランスはいいと思ってるんですよね。うまっ。おいしいものは人を本当に幸せにしますね。なんか自分で自分を幸せにできるのはご飯が最高だなと私は思っているのです。これからもおいしいものをたくさん作ってたくさん食べたいですね。願望。今回はサーモンアボカド丼を作らせていただきました。美味しそうだなと思った方ぜひ高評価お願いします。
あとこういうの作ってみたいなんとかあったら、ぜひコメント欄などにいろいろ書いていただければやってみたいなと思っております。コメント欄とても楽しく読ませていただいてるんで、もう何でもいいです。感想とかリクエストとかもう何でもコメントください。よろしくお願いします。そしてこのチャンネルのチャンネル登録をまだしてないという方はぜひポチッとしておいてください。とっても励みになります。よろしくお願いします。今回はここまでです。ご視聴いただいてありがとうございました。みさこでした。またね。バイバイ。うまい。止まらん。マジでうまい。マジでうまい。